このね、更年期の不調が、まあ、重い方軽い方っていうのが、まあ、何が違いがあるかっていうのは、まあ、大体出てきてはいるんですけど、まずね一つ目がねキャラクターなんですよ。キャラクター？そう、もともとのキャラなん？めっちゃちゃんとしてるとか、まあ、これはこうでなくちゃきっちりみたいな、真面目なね、そう、こういうタイプの方の方が実は不調が重いっていうことは分かってます。じゃあ大丈夫ですわ私。適当だから。まあ本当にね、多分ね今の日本の社会で、まあ、役割を持っている女性、働いているだけじゃなくてお母さんという役割でもそうだと思うし、そういった方って相当まともなんですよ。そう考えると、まずもう本当みんながまずは更年期不調重いかもと思って心づもりをしておくっていうことはまんざらでもないと思います。東京築地ミーティング。